さん呼び込んでいきましょう。本日チーム黒坂を脱退しソロ活動と相なりました新天地の気持ちを込めて歌います。叫びの方でアニメ「ゆるかい」よりエンディングテーマ「冬日和」嘘、それ叫びの方です。どうぞ拍手。
口